こんにちは。今回は鬼滅の刃柱稽古編第3話への視聴者の反応をご紹介します。このチャンネルでは最新アニメの視聴者の反応や感想をご紹介しています。みんなの解釈や考察を知るとアニメ視聴の楽しみが増えると思いますので、ぜひチャンネル登録をお願いします。それでは最後までお楽しみください。いい心がけじゃんモブ。いいアニオリアン嫌いじゃないぞ。まさか天元で1話終わるとは思わんかった。ちゃんと隊員にも気概がある描写あってよかった。よく自分の能力を分かってる。俺だったら嫉妬でやめちゃうね。やだ、天元様かっこいい。派手柱って柱引退はしょうがないとして、普通に戦線にいた方が役に立つよな。エロ嫁たちと子作りしなきゃならないから。最初から体力ありそうなやつを鬼殺隊にした方がよくね。大使って狭き門の選抜試験通ってきたのに、今更の基礎練で下手ってるのか。嫁を頂上に待機させておけば頑張ると思う。こんな短い日数でランニングや筋トレで基礎体力上がるの。忍者なのに基礎ばっか教えるのか。男塾に比べたら大したことない修行だな。あれは拷問でしょ。こんなに腹筋割れてる体でもきついのか。一般人に比べたらめちゃくちゃ強いだろうにな。こういう基礎訓練って年単位でやるもんだよね。なんで前からやんなかったんだろうね。今鬼の動きが減ったからできるようになっただけだよ。モブがいるからこそ炭治郎たちが一応優れてることがわかる。炭治郎化け物すぎやろ。すっかりほとんどの柱に可愛がられる存在になったな。炭治郎の実績ってもう柱になっててもおかしくないな。他の柱って加減の鬼を倒しただけでなってるんでしょ。やっぱ炭治郎ってすごいんだな。炭治郎の顔にムキムキな体、脱コラ感強くてなれないわ。単上げするためにここまでモブを情けない連中ばっかりに必要あるのか。一応どいつもこいつも身近な人殺されて恨み晴らすために死人が出まくる試験突破してるはずだよな。主人公は強いんで。まあ最初はやる気あったけど、だんだんとそのやる気もなくなっていったんやろうな。で、炭治郎の頑張りを見て再びやる気出たんやろう。結果的にいい回だった。これ最終決戦の布石張ってるんかな。ぽいね。全体の式上がるのは意味あるからな。毎週柱との修行を一つずつやっていく感じな。なんで女性隊員がいないんだ。もしかして1話で柱1人アニオリ物語やるん。ところでなんでみんな脱いでるの。アニオリ9割くらい。やはり原作の柱稽古編だけじゃ持たないか。でも面白かった。ほぼ全編アニオリだったな。原作だけだとは数多いと思ってたけど、やっぱりアニオリ含むか。しかしここまでとは思わなかったな。ほとんどアニオリだったんだ。通りで3人嫁のシーンが多かったんだね。スマちゃん大好きだけど、こういうアニオリは嫌いじゃない。どうせ持ってくるとは思っていたし。今までよく生き残れたなってモブ大使多いよな。モブ大使も親兄弟の仇で鬼退治してるってモチベのあるやつが少なそうだな。サイステ先輩と同じお仕事感覚か。モブは高圧平定でランク分かりやすくすれば面白かったかも。戦闘力の二の舞になるか。カナオや上のやつらはとっくに稽古終わらせてるか風岩あたりだから。今いるやつは下級だろう。最終戦列の時って女の子もいた気がするんだけど、もう一人も残ってないのか。女性大使は別で稽古してるんだろうかね。かなおちゃんはスペシャルだから、ニワラストの時点でもう風のところまでたどり着いていたようだけど、カナオはクールに玄也は真面目に伊之助は危機として、宇髄さんとレクリアしてそうだけど、善逸はいやいや言いながら快速飛ばして走り回ってたんだろうな。どうせアニオリならそれ見たかったな。このアニオリは天元が遊郭編を経て人気があるからということか。柱の稽古に1話ずつ使うんだと思う。柱一人で1話やるつもりか。稽古だけだと緊張感ないから、毎回ちょっとずつ不安を煽っていくスタイルなんだろうな。上限倒したはずでは、ってくらいに思っとこう。音は今後あまり出番ないので盛りました。風と蛇は今まで出番少なかったので、シーン増やしますって感じ。無一郎の稽古は原作2ページだがどれだけ持ってくるか。
この調子だとカンラジの稽古をどうやって盛るのか楽しみになってきた。これこれ。恋蛇は2人で一話な気がする。なんとなく違うかもだけど、坂井随さんの戦闘シーンが見れて満足よ。柱稽古編は戦闘シーンがそうないから、兄よりで戦闘シーン入れていく感じだよな。これ稽古で神作が解放あるかもな。あんな短期間の合宿みたいなので基礎体力の向上なんてできるものなの？しないよりマシだろ。夜の稽古は理にかなってる。市内でソフトタッチとかどこまで優しいんだ。市内でも思いっきりぶったたいたら、皮が裂けて肉がはぜるよね。一般大使の戦闘力アップだけじゃなく精神的にも鍛えてる。夜回り当番すれば朝練サボれるとか言ってたの聞いた天元様の表情よ。こういうのは大切。今回の兄より結構良かったと思ったけどな。大使の交流深めてるシーン入れとくと後の地獄が増して良いじゃん。炭治郎たちかまぼこはいつも一緒だけど、他の大使と絡むことってほとんどなかったしな。天元と炭治郎の打ち合いはなかなか良かった。多分あのモブ大使たちはこの後も出てきて、炭治郎たちとの交流が兄よりで描かれると思う。多分この一般大使の盛り方が最後に効いてくる。考えるだけで何かすでに辛くなってきた。炭治郎と米津の会話ってあんまないし、貴重な兄より。実は大使思いの天元様。あれいいじゃんね。柱レベルになる人は、並外れた体力と努力と胃袋が大事なんか。個人的には義勇との早食い勝負は原作通りで終わりにしておいてほしかったな。どちらが勝ったかは少し気になってはいたけど。炭治郎の傷って袈裟掛けのやつは抱きの帯にやられた時のだけど、胸に3本ある傷は誰にやられたやつだっけ？刀鍛冶4話で空飛ぶやつと戦った時に爪でやられた。牛太郎に刺された下顎にも傷残ってそうだけど見えないな。途中で鬼太郎の親父いたよな。あれは今後の伏線でしょ。ネタバレになるから言わないけど。この大使たちが一人欠けても鬼物寺無惨は倒せない。そんな表現の厚みを。兄折だけど、この稽古があったから、火柱の大使が柱を守る、我が身を捧げる、強い意志が生まれたのかと。あ、そっか。こうやって炭治郎は他の大使の人たちにその人柄が伝わって慕われて、最終決戦でみんなが炭治郎を支えるんだね。キャスト欄でこういう詰め方してるの、久々に見聞きした。モブ大使の声が豪華すぎる。いや大使たちの声豪華すぎるやろ。寺島拓磨に西山幸太郎に大塚武雄エトセトラ。今回も思ったけど、やっぱり炭治郎は周囲に影響を与える人間なんやろね。ちょっとヤバい部分はあるけど、笑い。そういう人間関係の距離感がおかしい部分。笑いが影響を与えやすい立ち位置なのかも。俺は煉獄みたいにはなれないって言ってた宇髄さんが、自分の苦しみや葛藤を押し殺して夜の中で鬼を倒す希望を育成していくのは熱いな。基本群れない鬼にはできないやり方。強くて優しいお月様みたいな宇髄さん。戦いに身を置く元忍びが元気でなという重みと信頼。宇髄さんと嫁たちが元気でよかったとともに、柱以下の大使の中で炭治郎が抜きんでて強くなっとって感慨深い。山中の稽古で引退した宇髄さんが一戦を退いてもかなり強くてかっけー。炭治郎に束発されてモブ大使も力が入る。宇髄も嫁やモブ大使たちの面倒見が良いというね。これがモテる男のようだな。笑い。ほぼ兄寄りな展開だけど、やっぱ少年ジャンプの作品だよなぁと感じたエピソードよ。すごい膨らませてる。宇髄さんと炭治郎の打ち合いよかった。耳元で囁いたり着物の裾がめくれたセクシー宇髄さん見れた。他の大使が写真で挑もうとしてるとこは最後の戦いにつながるのかと思ってドキリとした。風と蛇が稽古を持ちかけるシーンよかった。大使だけじゃ物足りないよね。兄よりでモブ大使たちのピックアップ、ええやんええやんって思ってたけど、この後何が起こるか思い出して戦慄したわ。人の心とかないんか。炭治郎が背負ってた馬体の良い大使とか絶対。一般大使の訓練を描くことで、炭治郎の凄さを改めて感じさせるとともに、柱や炭治郎の存在に希望を持った大使たちが強くなることを諦めないのが熱かったです。他方、
そばの早食い対決で炭治郎の胃を組んでわざと負ける義勇の不器用な優しさが良かったです。次の無一郎会も楽しみ。めちゃめちゃ良かった。柱稽古編はつまらないという前評判を根底から覆し得るオールアニオリエピソード。間違いなく賛否あるだろうが、個人的には最高だった。アニオリが原作を丁寧に膨らませて何倍にも魅力が増していた。早食い対決の義勇の優しさも良かったし、姿が見えずにモブが次々にやられていく描写、さすがの天元。炭治郎と天元との直接対決だなんて美味しすぎるじゃないですか。来週も待ち遠しい。アニオリマシマシで、まさか宇髄さんとの修行でほぼ全部使うのは予想外。こう見ると炭治郎はちゃんと主人公しているね。そして無限城の考察に柱同士の手合わせ、新上限の4の暗躍と、ストーリーの補完もしっかりしていていいね。次回も楽しみだわ。なるほど。柱一人一話で掘り下げながら炭治郎が攻略してく聖院と聖夜パターンかな。炭治郎 vs 天元様の戦いもっと見たかったけど、次は霞柱急やね。己を高めるために限界まで戦い合おうとする蛇柱と風柱は、どうやらサイヤ人のらしい。旋回した炭治郎が宇髄の兄貴が担当する強化訓練に参加する話でありました。他の他員とのレベルの違いが目立つと思いきや、皆に自信をつけされたとはすごいです。原作よりも詳細に描かれた感じもありますし、キャラの魅力がより引き立っています。炭治郎はすごい。主人公だから当たり前。持って生まれたものが違うと感じさせられる。もちろん努力もしてる。僕は一般大使の目線で見てしまう。才能ある者は平凡な自分とは違うのだと。鬼殺隊になれただけでもすごいことなのに。ただ僕も努力は続けようと思った。どうやらテレビシリーズでは原作で描かなかった部分を丁寧にやるみたいですね。後藤部先生は脚本にどのくらい関わってるんでしょう。楽しみが増えた感じです。最後までご視聴いただきありがとうございました。皆さんのご感想や注目ポイント、考察などありましたらコメントで教えていただけると嬉しいです。このチャンネルでは最新アニメのみんなの反応や感想をご紹介しています。様々な考察や多様な意見を聞くとこれまでなかった視点が増えてアニメ視聴の新しい発見があるかもしれませんので、ぜひチャンネル登録とグッドボタンをよろしくお願いします。それではまた次回の動画でお会いしましょう。